vurursa. Korlar içsen. Bir çatla. Let's go.
신하루, 요해!
残せるかもな。重則様の紫電一閃をご存知ですか？その技はただの言い伝えであろう。琵琶法師は本当のことだとおっしゃっていました。あちこちの村で法師の噂を耳にすることはあったが、今は小松の火事場の近くにいるはずです。もしお話通りの強力な技であれば、敵に使われてはひとたまりもないでしょうね。
けろ、ノブ。生き延びたのですね。おかげで助かりました。もう安全だ。どうぞこちらをお受け取りください。忠頼公のお話をご存知ですか？名は知っておる。してどのような話なのだ？その鎧は身につけた者に力を授けると言われています。誤った者の手に渡れば災いが起きるとも。災いとは恐ろしいな。話の子細を教えてくれ、鎧についても。でしたら琵琶法師が力になれるはず。アザモと筒の境の川の近くにまだいると思います。
쟤는 내게 뭐 했어? 고마웠다. 으아!
ぞ。あっちさ。네게 못 했어. 야,
ой! Өнөө хэрэгтэй хардаа! Энэ самурай харсан! Энэ хараа! Өгөгч хардаа. Тэр биш үү? Тэр биш үү? Өгөгчө хардаа. Очиж бари.
ぬぬけばかりか。エルデーやシグランチ、サムライ。ノブ、よし。タカが待ってんだよ。あいつのことはもう諦めろ。うまくいかないって。救ってみせよう。例のお侍、酒井仁と申す。これはこれは失礼しました。あっしは賢治、信頼と安心の当時で酒売り、そんで島一番の山師。タカをアザモウラから助けるのに手を貸してくれるんだってさ。あそこは猛虎だらけ。村を乗っ取られたか。あの壁を越えるのは難儀だな。実は酒の運び手は入れるんだよ。バカ言うんじゃないよ。酒を用意しろ。道すがら策を練る。まずは一杯やりましょう。ゆっくり策を練って。ほら行くよ。近づいたら荷車に隠れてください。荷を改めぬのか。ご心配なく、何度も何度も届けてますからね。あっしの酒が口にあったようで。ほっとよこせって。もううるさいの。なんの敵と飽きないをしておるのか。死にたくなければ酒よこせって脅されてまして。支度できたな。あ、本当にやるつもり。バカのためだから。アザモウラはどのようなありさまだ。歯向かったやつは殺され、生き残ったやつは捕虜にされるか、下人にされるか。タカを見てないんだね。ああ、でも火事場で働いているやつがいるって聞いた。きっとタカだ。二人は知り合って長いのか。アホな子供の頃からさ。酒を作り始めたばっかの時にこいつが初のお客。飲めたもんじゃないけど安かった。しばらくはタカにも手伝ってもらったんですがね。
あいつはどうにも口車に乗せられて酒をやっちまうんだよ。ただでね。猛虎だ。はあ、二人とも早く荷車へ。小勢だな。任せろ。やめてくれ。タカに会えなくなる。頼むよ。わかった。構えて。身を調べられるかも。話が違うではないか。様子が変だ。いつもは門のところにいるってのに。軍師兵っぽい。おい、止まれ。ナースだ。ナース、ほれ、酒だよ。酒か。ほら行け。もうすぐですよ。今の叫び声は。いいから黙ってて。タカも同じ目に遭うかも。腕のいい鍛冶屋ならば傷つくこともなかろう。わからないだろう。まさかうまくいくなんて。もうひどい。きっと誰かが兵を怒らせたんですな。村の半分が焼かれてる。ひとまずお別れですね。兵に酒を飲ませ気をそらせろ。やってみましょう。無理はするな。酒井様もご武運を。タカが待ってるよ。行こう。終わったら村の外にある辻で待っとります。見晴らしの良い場所を探すぞ。こっち。良いか。万が一にも敵に見つかったら俺は死ぬんだろう。分かってる。気を持って敵を見据え。虚に乗ずるは臆病の印。お許しを、叔父上。ハン、おい、宇野国長ハルタ、バルチン。一人の頭か。クズめ。あやつ捕虜を品定めしておる。タカのところに行くかも。追うぞ。
Arvo! Ha? Zipsike birk! Oy! Samura! Huge wish wedge. Harvo! 비행 올려본. 어이, 도우스타. 가지야노 타카 という 男. 手を 抜いてるぞ. 소박한 ものしか 作ってない. やはりね, 타카가 いる. 他に 가지야가 いない. わしだって 가지야다. それに あいつより 腕が いい. 二人分の 飯は ない. だから 타카を 殺す. だが お前も 気を 抜くで ないぞ. あの 野郎め, 타카가 やられる. を探す。
Сонстог болтол чин сургаад үгүй дөө. Тамиг лашиг дайсан юм аа. Өөр юм цаая. Ясагч нь хуухтай шүү. Энд нэг юм хөдөлсөн. Одоо хайж болсон. Энд нэг юм хөдөлсөн. Агин гарц. Хэвчээр барж байна. Энд нэг юм хөдөлсөн.
ておりだ。チハルゴ、ヤスンベ。あっちベリ。ネギ。ベンネコール休ませてくれ高田やめてくれねえさん高何もされなかった怖かったろうすぐに立つぞ無理だどうせ捕まる逃げられやしないこの人は社会人守ってくれるよタカ信用してくれ力を借りたい励んでみますそこから出るぞ。向こうが見つかった。殺される。隠れましょう。いや、進むぞ。あそこ登れそうだ。これからどこへ？ケンジが辻で待っておるはずだ。あのケンジが？村から出られていたらね。そちらの精鋭を出せ。
死ぬとそうでした。恩に着ました。誰が相手だ。シサンドラッこっちに来ますよ。草むらに入り身を隠せ。ケンジだよ。タカ、やったな。つけられたか。いいえ、でももううちには戻れませんね。あちこち猛虎だらけです。さあ行くよ。アザモウラから少しでも離れよう。お前はいい子だな。夜明けから猛虎を見てない。撒いたみたいだ。行き先を決めねばな。この先で伊豆原を見渡せますよ。疲れたか。酒が飲みたい。あと眠りたい。酒ならいくらでもあるぞ。タカ、寡黙だな。死なないんだってことがまだ信じられなくて。酒井様、助かりました。でも姉さんとはどのように。命を救われたのだ。俺と同じですね。体がガクガクだ。小松は山の向こうだよ。火事場がある。ええ、島で一番の。あの火事場を使えば城の壁を越える道具を作れるかもね。タカ、どうだい。もちろん、ご恩に報いるためなら喜んで。ありがたい。タカ、ケンジ、少し休め。すぐに立つぞ。気分はどうだ。タカが無事で安心した。弱っておるが、小松までたどり着けそうか。
飯食って寝りゃ元気になる。アザモウラにはまだ捕虜が残っておるな。助けに戻るつもり。村から猛虎を一掃せねば。そうだな。お主らは小松へ、俺は後から向かう。ジン、ありがとう。
よし、ノブ。かかってこい。やっせい、めきちょの方がよかった。慎重に勝負。Stop.
どこも万兵だらけ。これじゃ勝ち目はねえ。でもなんとかせにゃ。お侍、アザモウラを取り返すためお力添えを。村の中の者が危うくなるぞ。猛虎は年寄りを痛めつけてるんです。ある捕虜が逃げた罰として。痛めつけて何になる。で、どこに捕らわれた。一人は神社、あとの二人は家の中に。いかにして入る。門は開かぬぞ。正門の近くに隙間が、子供が通れる大きさです。俺が忍び込もう。肩がつくまで隠れていろ。恩に来ます。加減はせんぞ。Perdiu, já sem pé. You, huh? Oh, let it say, just guys. Awesome's up.
내게 멋있어. 하루 Harvard Spen!
از حرفت بزن. Perdiu os duetos. Já cai. Ajuda. Тэнд нэг юм хөдөлсөн. Яасан бэ? Яаж тусдээ? タチの期待方を教えろ。断れば首を切り落とす。だから何だってんだ。
反するんだよ。だから何だってんだ。ヘルジュ、ゆえ。Touch! Let's have a touch there! Rush! Wait, tank to wing! してやる。もう安全だ。タカという鍛冶屋のようにわしも殺されるかと思いました。タカは村から逃げた。安心しろ。しばらく身を隠せ。
な。ジプスゲイビルト。ヤツとステイ。あ、手当てしろと言われたのですが。断ったのだな。しばらくここに隠れておれ。村長もどこかの家に引きずられていきました。手遅れになる前にどうか。安心するな、行け。
るだけなのに。命だけはきっと元に戻る。ここで死ぬかと思いました。動けるな。辛抱してくれ。恩に来ます。내쫓아준다
新しい網を作れ。ピッホルクイ、ヘッデンウドルヒャブラ。魚を取れば殺しはしない。ザガスベレ、ビッチョンサンハンディ。エチノーサボラ。Hit them bad. چی خرگو؟ سوموتا! نیکون پیپ! آتیش بری! نون! بیتیشن!望みだ。
チンハルゴ。チンハルゴ。请喊住我喂もうよしてくれ。本当にそうやってみて。おい、どこ行っちゃった？やご。やすりびにひんちゃった。おい、どこ行っちゃった？へっちゃんばの。へっちゃん。
逃がしてやる。村尾坂。いかにも。猛虎の掟を受け入れねば村の者を皆殺しにすると脅され、諦めるところでした。よくぞ耐え抜いたな。安全になるまで隠れていろ。猛虎の隊長に家を乗っ取られました。どうか気圧も退治なさってください。侍か。よくも民を苦しめたな。猛虎の掟に従えばこいつらは苦しまずに済む。愚かな嘘をつくな。死をもって償うがいい。その首俺が切り落としてやる。
いつか穏やかな旅に出ようか。お手伝いできることは？よし、いい子だ。さあ、私にお任せください。助かった。酒井様、よろしいでしょうか。話があります。ああ、何事だ。ここではお話できません。こちらへ。兵衛と申します。この店の主。何か買ってもらいたいのか。いいえ、滅相もありません。ここでいいでしょう。誰にも聞かれません。何をか申してみよう。村の春男がおかしなことをしているようで、日が沈むと村を出てそのまま夜明けまで戻ってこないのです。昨夜後をつけたら墓所の近くにあるあばら屋で野党と会っていました。野党だと？それは気になるな。あばら屋を見つけ企みを暴こう。よく話してくれた。とんでもございません。